のシロフがたっぷり入っています。続いてフランスのブシャー選手の跳馬です。フランスは3人の選手が出場しています。ブシャーは昨年の世界選手権は26位、16歳。規定は抱え込み塚原跳びです。スピードもありましたね。そうですね、高さにちょっと欠けるのと、跳馬に入っている時にもすでに膝が曲がってたのはちょっと減点対象ですね。そうですか、はい、早いですね今。手をついた時にはもう抱え込みが始まってしまっているので、はい、もう一度スローじゃないとなかなか分かりませんが、ね、審判は両サイドにいますが、はい、跳馬を真横から見る形で見ますね。開きというのを見るのはちょっと難しいかもしれませんが、そうですね、その辺のところが高さと距離はしっかり見れるようになってます、はい、高く遠く、そして姿勢もしっかりしていますと高得点が出ます。9.525、なかなかいい点数ですね。そうですね、はい、跳馬は規定は1回です。